that I could not see. So I looked around and tried to locate the direction that the sound was coming from. I hoped that this was maybe another hiker or a camper in the area. And if so, I needed their help. But it turned out not to be. I looked and searched for this sound, this harmonic ebbing sound that seemed to drift in and out of the trees. But as I reached the point of this sound, I kind of broke through some bushes and some trees and found this black floating shape, which I call the obelisk. It was large, much larger than my body. It was black. Completely black. Its surface was shiny and almost had a depth to it, but it looked like stone or marble, some type of stone. It had no windows, no doors, and no seams. It had six sides, six definite sides, but it was floating in the air. It was not touching the ground. It was as if it was anchored to this spot in the air. And as I ran up to it, I fell against it. And for a moment, I felt like it almost absorbed me into its space. And I felt like I was in this very large black room. And then one instant later, I was back outside and feeling this cold surface against my hand, which almost burned my hand like dry ice. It was a terrifying moment. But truly something that was so surreal that I couldn't even get my mind to believe what I was looking at. But nevertheless, it was there. It was in front of me, and I could not deny this. Hello, sir. I am honored that you have told about my case in Japanese. But just so you fully understand that the little gray alien that my dog Susie discovered in the forest of Washington State is still alive, not killed. He is alien today.And still returns to visit with me many more times. あなたが日本語で私の事件について語ってくださったことは光栄です。そうであるからこそ小さなグレイエリアについて十分理解していただきたく思います。私の犬のスージーがワシントン州で発見したエイリアンはまだ生きています。そしてその後何度も私に会うために戻ってきています。I just wanted to make sure you know this fact. Please contact me if I can help you to make your project a better reality. I hope to again come to Japan to make a presentation for the Japanese people. Thank you.Respectfully, Dr. Jonathan Reed. 私はあなたにこの事実を確認していただきたいのです。もし私にあなたをお助けできるようなことがあればどうか私と連絡を取ってください。私は再び日本人の皆さんに意見を発表できることを望んでいます。ありがとうございます。警具Dr. Jonathan Reed。Please read all posts in this webpage. You will find lot of information, all public. Feel free to use it to translate and repost. Thank you. Team Reed. このサイトのすべてのページをお読みください。たくさんの情報を知っていただくことができます。ご自由に翻訳。サイアップしていただいて結構です。すべて公開しています。Hello, sir.
there are still some people who only want to destroy me and my case. We must be careful with this. I do not want to bring trouble to you or to your doorstep because you are believing in my case. We need to protect and preserve each other. Thank you. Sincerely, Jonathan Reed. こんにちは。私や私の事件を破壊しようとする人たちがまだいます。私たちはこのことについて注意深くなければなりません。あなたに迷惑をおかけしたくありません。なぜならあなたは私の事件を信じていてくださっているからです。互いに自分を守り保全する必要があります。感謝します。ジョナサン・リードより。以上が私林博が、ジョナサン・リード博士から現在、つまり2017年の3月17日現在ですけども受け取っている手紙の一部です。まだ他に3、4通あります。で、この手紙の中で注目すべき点は2点あります。第1点はその時ジョナサン・リード博士が棒で叩いたそのエイリアンは私は死んだというふうに以前の動画の中で発表しましたけども、まだ生きているということだそうです。これがその今ちょうど映っているのがそのエイリアンということになります。まだ生きているということですね。そして第2点はそのエイリアンはその後 many more times、 もう何度もと訳してよろしいんでしょうか。まあ数えることができる以上に多くというふう意味がニュアンスがその中に含まれています。何度も、ジョナサン・リード博士のもとを訪問してきているという事実です。繰り返します。そのエイリアンはまだ生きているということ、そしてそのエイリアンは、ジョナサン・リード博士のもとをですね何度も訪問してきているということですね。ここが重要かと 思われます。今ご覧いただいている動画がですね、ジョナサン・リード博士自身が、まあ、撮影なさった動画ということになります。そしてこのような奇妙な腕輪のようなものも残していったと。そしてこれがですね、ジョナサン・リード博士が直接自分のカメラで撮られたその物体です。これはあの再現フィルムではなくて実際のものだそうです。そしてこのような文字らしきものも書かれていたということですね。まあ、いろいろな角度から見ますと確かに文字らしいということがわかります。まあ、こうしたものをですねそのエイリアンが残していったと。で、私はそのエイリアンはその、まあ、前後の流れからしてねこの時に死んだ、つまりジョナサン・リード氏博士によって殺されたものと判断していましたが、それについてはジョナサン・リード博士は明確にですね否定しておられます。この時のこのエイリアンはまだ生きている。そしてその後ですね、ジョナサン・リード博士のもとを何度も訪問してきているということだそうです。まあ、これからおいおいですね今その連絡を取り合っている最中ですから、あのいろいろな情報が集まり次第ですね皆さんにまた報告できると思います。まあ大変な事実かと思います。That I could not see, so I looked around and tried to locate the direction that the sound was coming from. I hoped that this was maybe another hiker or a camper in the area, and if so, I needed their help. But it turned out not to be. I looked and searched for this sound, this harmonic ebbing sound that seemed to drift in and out of the trees.But as I reached the point of this sound, I kind of broke through some bushes and some trees and found this black floating shape, which I call the obelisk. It was large, much larger than my body,
It was black, completely black. Its surface was shiny and almost had a depth to it. But it looked like stone or marble, some type of stone. It had no windows, no doors, and no seams. It had six sides, six definite sides. But it was floating in the air. It was not touching the ground. It was as if it was anchored to this spot in the air. And as I ran up to it, I fell against it. And for a moment, I felt like it almost absorbed me into its space. And I felt like I was in this very large black room. And then one instant later, I was back outside and feeling this cold surface against my hand, which almost burned my hand like dry ice. It was a terrifying moment, but truly something that was so surreal that I couldn't even get my mind to believe what I was looking at. But nevertheless, it was there. It was in front of me, and I could not deny this. Thank you.
In 1996, Dr. Jonathan Reed claimed that he had encountered an alien in the woods near his home. This alien had killed Reed's dog. In retaliation, Reed hit the alien over the head with a branch from a nearby tree. Reed just so happened to have a video camera with him at that time and filmed the alien's craft, the half-dead alien itself, and his personal examination of it when he dragged it back home to his house. カズさんよりこんな報告が届いています。動画2236の関連情報として、漆黒の UFO のつながりでファイル1のようなものもありました。こちらは1996年にアメリカのワシントン州のカスケード山脈をドクター・ジョナサン・リード氏が愛犬を連れて散策していた際に遭遇した UFO とのことです。その時宇宙人に飛びかかった愛犬が一瞬のうちに白い灰状の粉にされ、反撃したジョナサン・リード氏は宇宙人の頭を木で殴打して倒し、その後家に持ち帰ったらまだ生きていて数日一緒に過ごしたという、まあとんでも事件で、当時の自分は数多くある嘘事件、つまりホークスの一つとして流していたのですが、今現在いろいろ収集した他の事件や林先生の目撃情報などと照らし合わせてみると共通点が多々あり、簡単に嘘情報と一周できないなと考えが変わりました。例えばその時撮った写真集にある金属製の腕輪のようなものに象形文字みたいな刻印があります。これはロズウェル事件で墜落した UFO の破片にも刻印されていたという証言や、レンデルシャムの森事件で着陸した UFO の表面にも刻印があったという証言と共通しています。それからジョナサン・リード氏は動画も撮影していて、まだ息がある宇宙人が瞬きする様子も確認できます。それで共通点というのは宇宙人のタートルネックのような服装です。これは林先生も動画2224で紹介されている宇宙人の服装と酷似していると思われます。最後の共通点はテレビ局が作成したこの事件の再現フィルムの中でジョナサン・リード氏が UFO と対峙している部分で、漆黒の機体の周囲がコバルトブルーに輝いています。これは林先生の目撃証言と共通しているのではないでしょうか。2017年3月11日カズより。これがドクタージョナサン・リード氏自身が自分の証言をまとめたウェブサイトです。でそれをざっと、まあ、見てみました。でジョナサン・リード氏はその時撮った写真をこのような形で公表しています。このエイリアンの後頭部が、まあ、割られて血が出ている様がよくわかります。で当時ジョナサン・リード氏はですね、たまたま持っていたビデオカメラでそのエイリアン、そしてそのクラフトの撮影に成功しています。今瞬間見えましたが、エイリアンらしき人物がですね、瞬きしている様が分かりました。そして森の中にはこの漆黒の奇妙な物体、すなわち、まあ、簡単に言えばですね、エイリアンのクラフトが空中にホバリングしていたというわけです。その時の様子を
ジョナサン・リード氏がたまたま持っていたビデオカメラで撮影したというのです。空中にホバリングしている様がよくわかります。でジョナサン・リード氏はですね、その後、まあ、そのエイリアンを家に引きずって持って帰り、そして、まあ、このようにして保管していたと。そしてジョナサン・リード氏自身がですね、そのエイリアンの死体を、まあ、検証したということです。異様な撫で型風であることにも注意しておいてください。この事実が後で大変な発見へとつながっていきます。注意深くご覧ください。今右の方に頭が来ましたね。そして今鼻が左の方でエイリアンが瞬きしている様がわかります。注意深くご覧ください。エイリアンが瞬きしている様がわかります。でこれをですね、一般にはホークス、つまり偽物、いたずら用の偽物であるというふうに一般では言われています。そしてこのジョナサン・リード氏はこうした動画も捏造したというふうに、まあ、否定派の人たちは言っています。でジョナサン・リード氏はこのように、まあ、エイリアンの、まあ、遺体といいますかね、今のその前の段階ではまだ目がまばたきしていましたね。そして、まあ、この写真もまばたきしているように見えますね。まあ、それともかくもまばたきしていたということです。で異様な撫で方であるということですね。この異様な撫で方という部分がですね、大変な発見とつながりました。そしてこの腕輪のようなものにはですね、まあ、このような文字らしきものも書かれていたということです。まあ、こうした点を捉えてカウさんはこの、まあ、ジョナサン・リードの、死のですね、エイリアン、そしてこのクラフトは、まあ、ホークスであると判断していましたが、まあ、いろいろといろんな証言が出てきたりしてですね、また私の証言をその、まあ、その上に重ねて考えられてですね、これはどうもホークスではないんじゃないかというふうに考えられるようになったというわけです。まあ、そうした報告をですねカウさんから受けました。でもしですけども、これはまあこの方向で正位置なのかどうか分かりませんので、ぐるっと360度回してみました。まあ、こうした情報はですね、今このままでは解読できませんので、しばらくペンディングということにしておきます。また別のところからですね情報が出てくる可能性があります。ともかくも、まあ、これから見ていただくのがその当時ジョナサン・リード博士がですね、撮った写真ということになります。明るくしてみました。で目がつり上がっている点にも注意してください。後頭部が割られています。鼻が今左の方に来てますね。大変低い鼻です。今左上方の方に鼻が来ています。目が大変、まあ、鋭く釣り上がっているということです。で後頭部から、血のようなものが出ているということですね。まあ、犬を殺された報復に、ジョナサン・リード氏が近くにあった、まあ、木の枝でですねこのエイリアンを叩いたということです。で顔が、まあ、異様にシワだらけといいますか、まあ、人間風ではないという点も一つのポイントかと思われます。で鼻が細くて長くて低いと、そして口が一文字になっていると、そして目がつり上がっているということですね。まあ、こうした特徴がですね、まあ後で紹介しますが大変な発見へとつながっていきます。これは果たしてホークスなのかそうでないのか、もっと言えばフェイクなのかフェイクでないのかということになってくるわけです。がしかし個人がですねここまでホークスを作るというのも大変なことだと思いますね。実際にはできませんし、まあ、それだけの時間をかけてまでですね、どうかという問題もあるわけです。なおかつ、まあ、このジョナサン・リードはドクターの肩書きを持っています。でこうしたホークスを作りあるいは発表すればですね、まあ、途端に失うものも多いということですね。現在の段階ではですよ、得るものよりも失うものの方が多いということです。その危険を冒してまでこうしたものを作り、そして世間を騙すかという問題もあるわけですね。まあそこまでできるというのはよほど心の
歪んだ人ではないでしょうか。私はできないと思います。まあ、ともかくもこれはあの動画の中から切り抜いた写真なのでやや見にくいかもしれませんけども、大きさなどがこれで分かっていただけると思います。まあ、手のひらの中に入る大きさだということですね。そしてやはり肩の部分に注意していただきたいと思います。異様な撫で方になっています。そして目がつり上がっている、低い鼻、長い鼻という特徴を持っているわけですね。まあ背も低かったような感じがしますね。腕のつき方から見てもやはり撫で方風ということになります。でこの、まあ、ジョナサン・リード氏の、動画といいますか、中に出てきた、まあ、UFO でですね、思い出したのが639号です。この、まあ、639号の中でですね、私は ISS に、まあ、ドッキングする、まあ、クラフトの写真といいますか、これはあの ISS のに固定されているカメラから撮られた、まあ、UFO ということになるわけですけども、それを思い出しました。でこれがですね、先ほどから紹介してますジョナサン・リード氏のいわゆる UFO と形が酷似しているということですね。でこの UFO についてですね、まあ、否定派の人たちはこれはロシアのゴミ回収船であるというふうに主張しています。がしかし位置が違いますね。ゴミ回収船はですね、まあ、この動画で言えば右、やや右上にあるわけです。ですからこのドッキングしている位置がずれていると私は考えます。まあ、ともかくも、まあ、その時はですね、どうかなということで、まあ、一応ペンディングにしておいたわけです。2014年の1月29日です。今見えますね。そして影に入ると同時に、この、まあ、ゴミ回収船と疑われた UFO もですね、色を変えますね。注意深くご覧ください。そして地球が回転してますね。まあ、この動画と言いますか、これを、まあ、動画そのものがですね、ISS の、まあ、いわゆる固定カメラで撮られたものであるということです。で、これは今日はまあ、簡単に紹介しておきますけど、この上の方ですね、ステルス製のですね、暗い大型の母船らしきものも映り込んでいるんですよ。明度を変えたりサイドを変えたりしますとそれが浮かび上がってきます。それはともかくもこの小型、まあ、UFO と言っていいですねと比較してみてください。この形がですね、いわゆるジョナサン・リード氏この上あたりですね、ややね、ファッと映るんですけどもね。でこの今丸で囲んだのがそのジョナサン・リード氏が、まあ、動画に撮影することに成功した UFO に似ているってことですね。そしてこの UFO はいわゆるステルスになって徐々に消えていくわけですね。いわゆる、まあ、離れて消えていくということではなくて、だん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 消えていく部分ところに注意してください。時間を前後させています。このあたりははっきりしてますね。そしてこの今矢印のところです。巨大な母船らしき UFO が見えます。否定派の人たちはこれをレンズのフレアだというふうに書いてきました。ただ単なるレンズのフレアだ、まあ、その時はそうかなというふうにして、まあ、これ以上ね検証のしようがありませんでしたので別のところで検証しました。明度を上げてますとここに見えますかね、ぼんやりと母船らしきものが見えてきます。見えましたね。でこれをフレアだというんですよね。まあ、それはまあ考え方の違いといいますか見方の違いということになります。まあね、否定派の人は何でもかんでも、まあ、いわゆるまあ些細なミスでもケチをつけてきますから、まあ、そうであってはいけないという大前提で見ていきますね。まあ、それはともかくも下に映っているこの形がですね、その当時はこれが何であるかわからなかったわけですけども、今回カウさんが届けてくださいました情報をですね、情報に映っている、まあ、映り込んでいる UFO と比較しますと大変形が似ているということです。そしてその情報にはステルス性の、まあ、いわゆる、まあ、透明性のですね、まあ、これ大きさ距離が分かりませんから、まあ、私はこの感じから見て巨大な UFO だと思っています。それが映り込んでいたということになります。さらに639号の方でも取り上げました。2014年の2月11日です。もう一度しっかりと確認していただきたいと思います。やはり、まあ、同じ場面ですけども、この丸で囲んだ部分ですね。でこれがゴミ回収船であるというわけです。まあ、ロシアの
ゴミ回収船というわけですけども、ここで消えてますね。で、遠ざかって消えた雰囲気はありません。で、ま、今時間を戻しています。そうするとまた現れるわけですね。そしてまた今度は時間を、ま、経過した様子を早送りで見ていただいてますけども、だんだん現れたり消えたりしている様が分かりますでしょうか。で、まあ、これはですね、私が1975年当時見た UFO もそうでした。 V 字型の UFO でした。私とワイフである夏の夜の散歩中に目撃したその消え方、あの UFO のですね、消え方と同じと言っていいわけですね。いわゆる遠ざかって消えていったというのではなくて、徐々に透明になっていって、やがて星空の中に溶け込むかのようにして消えていきました。まあ、これも一つの UFO の去り方のって言いますかね、特徴の一つではないかと考えています。まあ、今皆さんはね、それを今こうして、まあ、ISS の固定カメラに取り込まれたって言いますかね、撮られた動画の中で、まあ、直接ご覧になっているということになります。でもう一度この上の方にぼやっと出てくるんですけどもね、瞬間大型の母船のようなものも映り込んでいるということです。まあ、ともかくもこれがですね、 ISS の、まあ、固定カメラによって撮られた、まあ、UFO と今のこの段階で言えばね、断言しても良いのではないかと思います。その、まあ、判断はですね、カズさんがおっしゃったと言いますか、以前はね、これはホーク、いわゆる、まあ、インチキであると思ってたんだけども、そうではない。私の立場で言いますと、以前はまだこれ UFO とは断言できなかったんだけども、今のこの段階では、まあ、ほぼ UFO と断言して良いのではないかというふうに考え始めています。まあ、その時はね、まあ、分からないと言いますか、それ以上検証のしようがありませんでしたから、もう一度見てください。そしてこの全体のですね、 ISS 全体の光がですね、まあ、何らかの形で影に入ったり、いわゆる太陽光線が立ったりするたびにですね、その UFO の光といいますか、その明るさも変わるという点にも注意してください。ここまでそのなんて言いますかね、偽物を作るということは普通はできませんね。まあ、そこが一つのポイントですね。いろんなその偽物インチキ写真というのは出回ってますけども、要するにそれだけのメリットがあるかということですよね。まあ、で名前を出して発表するということになりますと、さらに、まあ、なんて言いますか、まあ、私の場合もそうですけども、大きな、まあ、壁といいますか、ブレーキが働きますね。そうしたものを乗り越えて、ジョナサン・リード氏があえて、まあ、ドクターの肩書もある方なんですけどもね、まあ、お医者さんなのかもしれません、あるいは、まあ、博士なのかもしれませんけども、そういった肩書のある人がですね、まあ、自分の名前と顔を出して発表するということがいかに、まあ、大変なことかということはですね、まあ、私自身、私はね、もう全然その名誉も地位も肩書もない人間でしたけども、それでもやはりね、失うものの方が多いという意味でね、やはり勇気がいりました。そういうこともやっぱりね、考え合わせてこうした動画を判断する必要があるのではないでしょうか。で、これが今その、で、OI さんという方がですね、なんと JAXA に問い合わせてみてくださったんですね。そしたら、これはロシアのですね、プログレス補給船であると、そういうふうに、まあ、返事が返ってきたというわけですね。で、あるいは、まあ、いろいろな説が当時はあったわけです。まあ、こうして皆さんからですね、情報をいただきました。で、まあ、その、はい、ノーコメントですけども、要するにこうした情報が届きましたので、その情報をこのような形で皆さんに、まあ、報告したというわけです。で、まあ、信憑性がないんだとかね、まあ、JAXA の言う分も違うんだということなんですけども、まあ、一つやっぱり疑問はですね、まあ、JAXA には私何とか電話をしたことがあるんですけどもね、東京に広報部っていうのがありますから、まあ、いろんな話で何とか電話したことがあるんですけども、まあ、こうしたことはひょっとしたら答えないんじゃないかと思うんですよね。まあ、よく答えてくれたなというふうには判断しています。もう少しね、広報らしい部分については話してくれますけども、まあ、どうかなという部分もあります。
で689号へと続くわけですけども、この時にですね、すでに森本聡さんの方からですね、いわゆるドクタージョナサン・リード氏のですね、目撃したといいますか、撮影に成功した UFO の情報が届いていました。で、まあ、これは今また繰り返しになりますけども、こうした奇妙な物体がですね、ISS 国際宇宙ステーションにドッキングしていたと。でそれと同じものが別のところから報告されている、まあ同じものっていうことですよね。でその時はまあジョナサン・リード氏の撮ったね、そのまあ写真そのものがですね、まあ、信憑性に欠けるっていうのが一般的なまあ判断だったわけです。でまあそれ以上突っ込むのはまあ避けましたというのは、先ほど言いましたようにそれ以上の検証のしようがありませんでしたからね。がしかしもう少し後で述べますが、このまあ事実、ジョナサン・リード氏のですね、報告の中にはさらに驚くべき情報が隠されていました。で私は、まあ、この UFO も含めて、そしてその UFO の横でですね、横たわっているエイリアンも本物であると判断しました。その理由といいますか、その話はもう少し後にさせてくださいね。ともかくもこれがその ISS にドッキングしていた、まあ、謎の物体 UFO ということになるわけです。で森本聡さんの方からですね、これと同じと言いますか似たようなものが、アメリカで撮影に成功され、それが報告されているという報告を私は受け取りました。でその時は、まあ、検証というか検証のしようがありませんでしたから、まあ、それでペンディングにしておいたわけです。まあ、こうした謎解きというのはそういうことがよくありますね。その時は分からなくても、まあ、時間を置いてですね、しばらくすると、まあ、その新しい事実とともに、まあ、謎が解けていくということがしばしばあります。まあ、今回もその中の一つということになるわけです。さらに大きな謎を解く、まあ、ヒントとなりましたというか鍵になりました。でもう一度皆さんに確認していただきたいのは、これはその GO で紹介した、まあ、この奇妙な物体ですよね。これをゴミ回収船はですね、後で、まあ、簡単に検証しますけど、もう少し上の方なんですね。もう少し右上の方にドッキングしています。これは今このゴミ回収船がドッキングしているところは、いわゆるそのゴミ回収船といわゆる ISS の本体のちょうどその連絡口のような部分ですからね、まあ、そこにそれはつかないということです。まあ、これがその当時森本聡さんが届けてくださいましたジョナサン・リード氏の撮った、まあ、動画の、まあ、一部といいますか写真だということになります。真っ黒の物体がですね、まさに漆黒の物体、私が2016年、11月28日に、まあ、見たというよりも見せてもらった、まあ、クラフトと同じですね、真っ黒です。形は違いますよ。しかしその漆黒という部分が一致しています。で私が見たというか見せてもらったクラフトは周りがですね、綺麗な、まあ、光るって言いますか、輪郭で覆われていました。細い、まあ、縁取りで縁取られていました。キラキラと輝くというよりも、いわゆる、まあ、ラインですね、明るい、まあ、ラインで縁取りされていました。これはそれはありませんね。コバルトブルー、後でコバルトブルーというふうに判断しましたが、ともかくも綺麗でした。輪郭が、まあ、大変クリアでした。でこれがその、まあ、何かということで、その当時は終わりました。謎ですねっていう形で終わったわけです。で、まあ、これがゴミ回収船であるというふうに、まあ、言われればですね、まあ、それを否定するだけの根拠がありませんので、そうかなという範囲で終わりました。で森本聡さんが送ってくださった情報とですね、先ほどの ISS にドッキングしているその謎の物体と比較していました。でその当時すでに形が大変よく似ているということは、まあ、分かりました。なんて言いますかね、ひし形形で左右反転していますと、まあ、同じになるということですね。どちらが上面で仮面か分かりませんけども、まあ、何かしらのこう、サメのような形をしている。そして中央部に何かしらのこうコクピットのようなものも見えますね。
そしてその比率も、まあ、ほとんど同じであると。でこうしたその UFO がですね ISS にドッキングしていたという事実はまた別の重要な事実へとつながっていくわけですけども、まあ、それは今日のテーマではありません。これがロシアの TM31 ですね。まあ、ゴミ回収船と言われているものです。この下の方に下部に茶色いのが見えますね。これがゴミ回収船です。でこれにゴミを詰め込んでそしてまた、まあ、切り離して、まあ、地球へ放つというもんですね。でその途中で燃え尽きると、まあ、そういうそのゴミ回収船です。でこのついている位置に注意してください。これが上右上がですねあの今言った TM31 ですけども位置がずれてますね。 A と A を比較してみてください。そして B と B がここにあります。そしてゴミ回収船はですねこの膨らんだ C のその先ですね。そして今ここにそれがあるとその位置ってどこにくびれてますよね。でこのくびれてるところが今の左の丸いところに来るわけです。位置的にね。そうしますとそこにゴミ回収船がついているということでややずれているの分かりますか。このクエスチョンマークのところにその、謎の物体、まあ、UFO ですよねが、まあ、ドッキングしているということです。まあ、位置的にはほとんどまあ、同じなんですけどもややずれているというのはそういう意味です。でこれに対して JAXA は、ロシアのゴミ回収船であると、まあ、言ったというんですけどもね。 JAXA はそこまで知っていて言ったのかなという疑問が残ります。で結論ということになります。もう一度今一度って言いますかねあの写真を比較してみていただきたいと思います。上が ISS にドッキングしていた、まあ、UFO と断言していいですね。下が今回大変クリアな写真が手に入りました、上が ISS 下が、ジョナサン・リード博士がですね、カメラに収めた空中にホバリングしているかの、まあ、ホバリングしていますよね。先ほどの動画を見ますと、ホバリングしていましたけどもホバリングしている漆黒の物体ということになります。まあ、これをどう見るかということですね。まあ、ここまで一致していれば違うというふうに言うのは難しいのではないのかなということになりますが、ここから大変な謎解きにつながっていきました。まあ、これはこの段階では、ひょっとしたらこれはということになるわけですけども、どうなんでしょうか。皆さんはどのように判断なさいますか。がですね、もう一度あのエイリアンの顔を見ていただきたいと思います。これがジョナサン・リード博士が、まあ、写真に収めたエイリアンということになるわけです。もう一度じっくりと見てください。目が少しって言いますか、赤い目をしているような感じですね。色が分かりますね。それから細い鼻、細い口、この顔をしっかりと記憶に留めてください。顔がですね異様に主役者であるという点ですね。そして奇妙な、まあ、ラインが顔中にあるということです。これで思い出したのが山梨県三坂町上黒駒のこのエイリアンと思われる土偶です。現在これは東京国立博物館に所蔵されています。同じようなものがですね山梨県の甲府市の、考古館に展示されています。つり上がった目、細い口、注目をご覧ください。細い鼻、長い鼻、いいですか皆さん。そして顎の下には奇妙なラインが走ってますね。そしてこのほっぺたを見てください。ラインが走っているような感じがしますね。そして鼻の穴があるのかないのかわからないほど細い鼻の穴、そしてこのシワ表現の仕方、そして前の上の、まあ、なんて言いますか、カモメ目の様子、そして目の下の、まあ、ライン、左は写真と判断していいでしょうね。そして目の上の膨らみ、まぶたの膨らみ、そして顎の下のこのライン、正確に右の道具はですね見たものを当時の縄文人たちが懸命に表現したということになるのでしょう、なるということになるのではないでしょうかということですね。決してクリエイティブなマインドで、まあ、なんて言いますか、芸術家が作るような気持ちで作ったのではなくて、古代人たちは見たものを懸命に一生懸命後世の私たちのような人間に残そうとしたのです。それがこの土偶を見ているとわかります。その土偶とジョナサン
リード氏が撮った写真のそのエイリアンの顔とこのように一致しているということです。すなわち5000年前からこのエイリアンはこの地球そしてこの日本に来ていたということになります。繰り返します。5000年前からこのエイリアンはこの地球そしてこの日本に来ていたということになります。これを裏返して言いますと、ジョナサン・リード氏が撮った写真そして UFO はホークスではなくて本物であったということになります。これがこの動画の結論ということになります。 Bye for now。Ancient Origin website writes about an elongated skull with three-fingered mummy excavated in Nazca, Peru as follows. The body measures 168 centimeters or 5 feet 6 inches tall and has proportions very similar to humans. Features that set the individual apart, however, are the three long fingers on each hand and the elongated skull and lack of nose and ears, with only hairs in these areas. Dr. Kolotokov asserts in the video that these features are not a deformity, but the individual is another creature, another humanoid. ペルーのナスカで見つかったミイラです。プロポーションは人間のそれによく似ています。が、そのミイラの手足には腕の長さに比して大きな3本の指しかありませんでした。そしてその頭蓋骨は長頭、つまり長い頭でした。さらに人間のような鼻の穴や耳はなく、そのあたりには小さな穴があるだけでした。つまり人為的に変形された変形頭蓋骨ではないということです。つまりその個体は人間ではない、別のヒューマノイドだということです。This is not the only example of an elongated skull found in Peru. The Parker skulls are the largest elongated skulls found anywhere in the world.They number more than 300 and were found in a graveyard in Paracas, Peru. Some of these skulls date back around 3,000 years. The reason for the shape of these skulls have been long been debated, as have their origins. DNA testing of the skullsplaced their origins in Europe and the Middle East. Other strange features of these elongated skulls are the different location of the foramen magnum, where the spinal cord attaches to the skull from normal human skulls, and their larger size and heavier weight.ペルーで見つかった長頭頭蓋骨はこれだけではありません。いわゆるパラカス頭蓋骨と呼ばれる長頭頭蓋骨は世界の中でも最大のもので、パラカスの墓だけでも300個以上が見つかっています。そしてそれらの頭蓋骨は3000年前のものと言われています。で、なぜこのような頭蓋骨になったかについては長く
議論されてきましたが、一般の学説によれば、子供の時から人為的な方法を用いて変形させられたものだというのですが、 DNA 検査の結果、その起源についてはヨーロッパもしくは中東であると言われていましたが、今回見つかったこのミイラの特徴はフォラメンマグナム、つまり解剖学における大後頭後、つまり頭蓋骨の後頭部に位置し、頭蓋骨の底部に位置していて、脊髄の延長である延髄が通っている大きな開口部のことですが、その位置が人間のそれとは違っていることでした。そしてその穴を通して螺旋状のコード、つまり神経組織が頭蓋骨に接続していたということです。通常の人間の頭蓋骨より大きく、より重いものでした。以上、Ancient Origin ウェブサイトより、広し林浜祭り JAPAN。1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 74, 75, 76,